はい、こんにちは、中湾です。今日はまずこの茶畑と山が美しい空港への着陸シーンからご覧ください。電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますので、もうしばらくお控えください。飛行機は6番ゲートに到着する予定です。スターアライアンスメンバー ANA をご利用いただきましてありがとうございました。皆様の次のご搭乗を乗務員一同心よりお待ちしております。はい、というわけで今回鹿児島空港の空港探訪をしたいと思います。今回はですね、少しマニアックに飛行機が着陸した後の翼の動き等々もちょっと見ていただきたくて、ゆっくり、着陸のところからご覧いただきました。この後ゲートについて降機するところから空港探訪を始めていきたいと思います。それではよろしくお願いします。というわけで飛行機を今から降ります。この機材エアバス320という機材だったんですけれども、プレミアムクラスも装備されてるし、普通席のモニターもここに装備されてましたので、おそらく国際線仕様のエアバス320だったんではないかなというふうに思います。はい、そして通路を通ってウェルカムトゥ鹿児島、ようこそ鹿児島へというふうに出迎えてくれてますけど、これがないとですね、ちょっとまだここだと鹿児島来た感がなくて、2、3年前の伊丹を降りてるようなそんな雰囲気になってしまいます。こうやって、看板とかね出てくると、ようやくなんかちょっと違うとこ来たんだなという気がしますけれど、はい、そうやって実感を少しずつ増しながら出口の方に向かっていきます。はい、鹿児島空港の玄関口にですね、この大きな砂でできた像が飾られています。これなんで飾られているかというと、この動画にも書いてありますけど、吹上浜というところがありまして、日本三大砂丘の一つになっています。静岡の御前崎から浜松に伸びる砂丘、南縁砂丘と、あと鳥取砂丘、そして鹿児島県の西部にある東シナ海に面した吹上浜というところが日本三大砂丘の一つになっています。そして鹿児島県は源泉数が約2700と全国第2の数を誇っているそうで、指宿温泉だったり霧島温泉というところが2大温泉地とされていますけど、それをアピールするためにこういうふうに空港にも足湯が設置されています。はい、鹿児島県はお茶の生産量が全国第2位だそうで、その中でも鹿児島が誇るブランド茶であるチラン茶のアピールがこの日は空港内で行われていました。また明日行きます。そうです。はい、ありがとうございます。こうやってわざわざサンプル持ってきていただいて大変恐縮でした。この後飲んだんですけれども、非常にですね、さっぱりした味わいで、口当たりもまろやかで美味しかったです。はい、そして2階の出発ロビーの方に向かいます。いや、それでこうやって動画編集してて改めて気づいたんですけど、今ソラステージとかっていう
航空展望室みたいなの書いてましたね。ちょっと時間がなくって慌てて撮ってたのもあって気づいてなかったんですけど、これしっかり見とけばよかったな。ちょっと航空マニアとしてはちょっとした後悔です。はい、出発ロビーなのでお土産屋さんとか飲食店とかどういうものがあるのかっていうのを取りに行こうと思ったんですけど、その前にこの看板が目を引きまして、足を止めてみました。今航空業界、旅行業界とか、交通業界、鉄道もそうだと思うんですけど、非常に苦しい状況に立たされています。それをですね、ちょっとでも元気出して、やっていこうというメッセージを込めたイラストだったようです。実際着いたばっかりだったので、 あまりお土産をじっくりこう吟味するということはなかったんですけれども、やはりこう鹿児島の名物ですね、カルカンであったり、あとさつま揚げ、焼酎といったところがやっぱり目につきました。その後はさつまいもを使ったお菓子であったりとか、そういったものがお土産としてメインで置かれてました。 あと豚肉もあったかな。黒豚有名ですからね、鹿児島県、そういったものも置かれていました。いや、そしてですね、空港のこういう販売店としては珍しくって、こう食べ歩きできるようなこう変わり種のさつま揚げみたいなもの、こういったものも売られてましたので、本当はちょっと食べたかったんですけれど、お昼を食べる予定もしていたので、ここではちょっとつまみ食いはできませんでした。まあ、ちょっとね、ああいう工夫があると、空港でちょっと買って食べてみようかなという気になりますよね。はい、まだ営業時間になってなかったので閉まってましたけれど、鹿児島の名物が食べられる食堂というのもこういうふうに2階には設置されています。きびなごの刺身であったりとか、あと芋焼酎、そういったものも飲める食堂になっていました。で、奥の方にはファミリーマートもあってですね、ちょっとしたものが、ファミリーマートなので買えるようにもなっています。3階が展望レストラン街、ここ展望デッキと一緒になってるんですけれど、ちょっと時間に余裕がある場合はですね、2階食べるよりも3階に来た方がいろいろ選択肢はあるかなというふうに思います。で、私ちょっとお酒が好きなものですから、やっぱりこの芋焼酎に目が行ってしまいまして、やっぱりそうそうたる銘柄がこういうふうに並んでいます。割と有名なものが多いですけれどね。はい、でただコロナ禍ではあるので、店によっては休業していたり時間短縮というものが行われていますので、こちらも余裕があればですけれど、事前に鹿児島空港のホームページ等で調べていただいた方が確実かもしれません。それとあとやっぱり鹿児島県広いんでですね、こういうふうに離島、徳之島であったりとかですね、屋久島だったり種子島といったところが、こういうふうに少しですけど、これ世論もそうですね、広告というかこういったものが置かれています。そしてもう一つ気になったのはこの空港ピアノです。 NHKBS で番組があって、私よく見てるんですけれど、ここにも空港ピアノがちゃんと置かれています。時間があって、ピアノ弾ける方、ぜひ弾いてみてはいかがでしょうか。はい、そして鹿児島空港の展望デッキにやってきました。他の空港みたいにですね、窓がちっちゃかったり、あとこのどういったですかね、この線、網っていうのか線っていうのか、これだけではなくって、ちゃんとこう
窓がですね大きく取られてまして、ちゃんと飛行機をきれいに見ることができます。でただですね、このカメラのこうレンズを出せる窓みたいなものはここにはないので、ちゃんとした写真を撮ろうと思うと結構この線が邪魔になってしまうかもしれませんね。はい、今この動画のようにですね、この線が入ってしまうんですよね。でこれピント合わせればちゃんとできるのかっていうと、まあ、ちょっと私もですねそこまでプロではないのでなかなか分かってないところではあるんですけれど、薄くはなるんですけどやっぱり残りますよね。これがちょっとねこの空港のデッキの厄介なところです。はい、ちなみにこのプッシュバックされている機材はボーイングの767になります。はい、そしてこの離島路線が多い鹿児島空港ではこういう日本エアコミューターという会社が運営しているので JAL グループが運営しているんですけども、 ATR42-600 だったかな、このエアバス系の航空会社が作っている飛行機になるんですけれども、こういったものが見れるのもこういう離島路線が多い空港ならではですね。非常に、かっこいいと思います。はい、さっきプッシュバックされていましたボーイング767の機材が、いろいろ、まあ、機材に不具合がないかとかチェックが終わりまして、管制官から許可が下りて今滑走路に向かっているところです。この滑走路に向かって走ることをタクシングと言います。この後ねもうちょっといろんな機材も見たかったし、じっくり、鹿児島空港の滑走路、展望デッキを堪能したかったんですけれども、まあ、所用があって鹿児島来てますので用事の時間もあってこれで空港探訪を終えました。この動画もここまでになります。ご視聴ありがとうございました。